はい、どうもお待ちどサンタマリアキャラメルです。今回はカーゴにてシンガポール港ですね。コンテナがウィーンウィーンつってね、うん、あの下がってくる場所でございます。今回はその後付け実況をやっていきたいと思いまする。うん、あのこの試合は残念なことに、全員的ゴースト、そしてドミネをやっている気がしない。まあ素晴らしいお部屋となっております。なので私も非常に遊んでおります。まあチームの方が強かったので、遊んでてもどうにもならなかったんですけども、はい、まあというわけでまあね、遊びながらね適当にやりました。あーひでえなーとか思いながらね、うん、ギル戦の人が本当に多いですね、敵さんね、うん、こっちを一生懸命3点取り狙っているのに、芋ってポテイトみたいなね。あ、そうや、思い出したこの前ね、うん、連れんちにね、6歳の子供がいる連れの家に遊びに行ったんすよ、休みの日にね。そしたらね、なんか録画か DVD かしらわかんないんだけど、稲妻イレブンつって、稲妻イレブンっていうの、うん、よくわかんない、あのサッカーのやつわかるかな、中学生のことがわかるんじゃないのかな、うん、テレビ見てることがわかると思うんだけど、稲妻イレブンっていうサッカーのアニメがあるんですね。うん、それでなんか見てたら最後に出てくるんですけど、今日の格言みたいな、今日の格言ってなんやねんって、なんかそのアニメの中で言ったなんていうの、その名言的なものを最後に言うみたいな、俳句的にね。うん、まあなんでそれを見てビビッとね、ピピピピピッつってね、うん、キャラメル兄さんときめいちゃって恋をしちゃいまして、うん、あ、それ俺もやりてえってなってね。まあなんで、はい、やっていこうかなと思います。なんで最後にね、私の動画これからなんですけども、これから最後に、一言何か今日の名言じゃないですけど、全く関係ないこと言うかもしれないし、まあわからないんですけども、どうなるかはね、とりあえず最後に一言言います。まあそれはお楽しみにということで、はい、今回使った武器は MP7 ですね。 MP7 にアタッチメントはファストマグとフォアグリップをつけております。 MP7 は腰ダメがものすごく高性能なんですけども、エイムして狙おうとするとね、連射速度が高いので上に上がっていくのでね、だんだんウィーンつってウィーンつってね、うん、上げぽよつって、うん、まあなんでフォアグリップをつけて反動を抑えております。はい、で敵ね、本当に言いました、全員ゴーストでございます。全員ゴーストね、せこいよねあれね。なんか BO で、前作の BO でなんか UAV とか本当に映んなくて、ゴーサップっていうのが流行ったんですけども、今回そのゴースト対策ということで、芋対策ということで、なんかね、動いてるときは UAV に映るんだけど、動いてないときは UAV に映らないみたいな、映ってしまうみたいなね、要は止まってると UAV に映る仕様になってるらしいんですけど、あのね、見てたらね、面白いね、本当にちょこちょこ動いてんのよこまめにそれは映んねえわと思って、意味ねえじゃねえかこの野郎と思ってね、うーん、ねえ、もうちょっと勘弁してくれっていう感じですかね、本当に。本当にお葬式みたいなね、試合が最近本当に多い。抑え込みでね、本当に抑え込みも多いね、うん、大変です最近のドミネーションは。まだ MW3 の方がドミネができたんじゃないかなと思いますね。まあそうですね、うん、なんていうか本当にね、ドミネをやってる気がしない。ただ TDM とかサーチャーのレストルやってるような感覚っすわ、こっちは。ほんまに辛いっすね、ドミネ民としては。うん、はあ、本当にこれでいいのかよっていうね。だったらお前ら TDM 行けよと、どうせお前ら TDM じゃコテンパにされるから、お前こっちに来とんやろっていうね、ちょっとね怒り気味ですよ私もね。
ドミネはドミネでね、66ドミネっていうねルールで本当にドミネ好きが集まるようなねところでやってるのに関わらず、全く関係なくルールガン無視してね、ただね来た敵をねゴーストサプレッサーで待ち受けてキルして、よっしゃ俺は60キロ下で70キロ下で当たり前やぞと俺だってな、ゴーストサプレッサーね、ゴーストサプレッサーつけていいもってね、敵が脇場でねうろうろしとったらね70キロ80キロできるわいと、誰でもできるわいと、まあねそういうちょっとお怒りムードですね今回。本当にちょっとムカつきましたね、カチンきました。まあ今回だけじゃないんですけども、結構ね本当に最近こういうお部屋が多いです。うん、まあでもやっぱり、やっぱり俺はね、うん、なんていうの、だからといって抜けたくはないし、だからといって強武器強い武器使ってサプレッサーつけてゴーストつけてとかやり返したるとか思わないしね、やり返せばいいじゃんみたいな、そういう多分答えもあると思うんですけども、やっぱりなんか自分のプライド的なものがあるので許さないんですよね、その自分のプライドがやっぱり、うん、誇りを持ってやっているので、チリとかの誇りちゃうよ、うん、ね、うん、プライドです、プライドを高く持っているので自分のプレイスタイルは変えたくないみたいなね、ちょっとわがままなところがあるので、うん、いつもトツで頑張ってるんですけども、やっぱりどうしても、こういう部屋に当たってしまうとやる気がそがれてしまうっていうね、うん、まあなんで遊んでます。ここもね何を思ったか、俺はこの壁にチンコって書こうとした、うん、でもチで断念したね、うんここはちょっと窓ガラス割って遊んだりとかね、ちょっとね意味がわからない行動をしたりだとか、無駄に発砲してね場所を教えて来た敵を倒そうとかね、まあそういうちょっと、なんかネタに走ってしまう自分がいると、まあ敵がそういうことをやってくるなら俺も遊んでやろうみたいなね、うんちょっとね遊び心がね出てしまいましたね。まあなんていうのかな、まあ毎度のことながら喋ることがあまりないというか、そうだ言わなければいけない、フレンド申請、あ、クランのことをまず言わなきゃいけないですね。クラン締め切りさせていただきます。旧メンバーの方が結構入ってくださって、あと私が入ってほしいなっていう方にお声をかけたらいいよという返事をもらったので、人数的にですねちょっと管理しきれないなということで、新しく入りたいという方は申し訳ないんですけども、今回は断念させてもらいます、申し訳ないですね。その代わりと言っちゃなんですが、もしイベントごとをやるときはですね呼ばせていただきたいと思います。本当に申し訳ないですね。あとフレンド申請のことに関してちょっと言いましょうか。フレンド申請ですね、最近ですね、なんていうんですか、ジボレじゃないですけども、ちょっとねキャラメル兄さんの名前がですねちょっと知れ渡ったというよりは、なんというか知っててくれてる、うん、見たことがあるよとかね、そういう人がちょっと増えてきまして、興味本位でフレンド申請を送ってこられる方が非常に多い。ダメだぞ、おいおい。うん、ダメだぞ、そういうことはダメだぞ、つってね。フレンドになったからには絡んでほしいし、無駄にフレンド増やしたくないので、というわけで、興味本位ではなく、本当にね、うん、俺と一緒にプレイしたいからとかね、俺と一緒に戦場駆け巡りたいとかね、うん、ちょっとホームとかで雑談したいとかね、まあいろいろ目的があると思うんですけども、本当に絡みがある人だけにしてほしいですね。フレンドになってから一回もメッセージにやり取りもしてないとか、一回もお誘いが来ない、お誘いしてない、一緒にプレイしてない、もうなんやねんと今日めっちゃディスってるね、俺ね。ちょっと言いたいことがあったので、ね、このね、クソみたいな試合、もうね、バックに言いたいことめっちゃ言いたいと思いました。まあ、そうですね。まあ、大変です。はい。まあ、いろいろ大変ですね。はい。最後、ラスです。ラスキルもらいました。ありがとうございます。ありがとうございます。まあまだ喋り足りないですが、この辺で終わりたいと思います。あ、そうだ、最後に一言言わなくては、そうやね、言わなくてはね。ではお耳をかっぽじってよーく聞いてください。
よーく聞いてください。いきます。芋をあげるとポテイト。以上ありがとうございました。